ここはとある昭和レトロな喫茶店。そこに足げく通う特定社会保険労務士純子さん。職場であったあんな問題やこんな問題、そんな身近な争い事を世の中からなくしたい純子さんが、労務に関するあなたの疑問に優しくお答えします。社労士ラジオ、教えて純子さん。皆さんこんにちは。社労士ラジオ、教えて純子さんです。純子さんが通う昭和レトロな喫茶店、エスコートのバリスタ中地です。今日も前回に引き続きスペシャルバージョンとなっています。純子先生、サトルさん、まさきさんの会話を引き続き聞いてみましょう。まさきさん、僕も労災請求したいです。うつ病になってもう辞めたいのに、マスターは代わりがいないからって辞めさせてくれません。どうしたらいいでしょうか。もうあれですね、最初労災保険の請求書を提出するっていうことですよね。例えば精神障害の場合に、そもそも労災請求に至らないというケースも多いって聞くんですけども、請求したとしても労災認定がまずされなくて、そこから再審査請求をして、で結果が出るまでにかなり時間がかかるっていうようなこともあるっていうふうに聞いたんですけども、その辺は実際はどうだったんですかね。そうですね、やっぱり労働基準監督署で労災申請されてから結論出るまで6ヶ月以上はですね、かかることが多いっていうのが私の印象ですね。でただですね、労災の認定基準、精神障害の認定基準っていうのがですね、平成23年、今から10年ぐらい前にリニューアルされて、そこからちょっとこう早くなってきたイメージはあるんですね。で、それまではもっともっとかかってたんですよ。1年以上かかるなんてこともありましたし、そういったこともあって、6ヶ月ぐらいに今なんとか収まってきてるのかなっていう感じはするんですね。で、僕実は労働基準監督署にもいたんですけど、その上の労働局っていうところと、その上に、厚生労働本省って言って、会社で言うと本社ですよね。そこに、組織があってですね、労働保険審査会っていうところがあるんですけど、3回までチャンスって言うと変ですけど、3回まで労災で国が審査できるんですけど、そこまでこう納得いかないって言って、申請がですね、来るケース結構多いんですけど、私がですね、労働保険審査会にいたことがあるんですけど、今から10年ちょっと前ですかね、私が来るちょっと前は恐ろしいほど時間かかってましたね。で、それがやっぱさすがにまずいって言って、なんか新聞かなんかにも載ったりした記憶がありますけど、それからかなりスピーディーにですね、採決を出すっていうことで、全体的に調査はですね、早くなってるイメージはありますね。で、この労災申請っていうのは、もちろんそのご本人さんから申請されるケースっていうのもあるんですけど、いろんなパターンがやっぱりあって、ご家族の方からご相談されることもありますし、どんなやり方でって言ってもこれもいろいろあって、電話だったりとか直接来られたりとか、いろんなパターンで相談されるケースっていうのがあるんですけど、これってやっぱりこう道で転んじゃったとかぶつけちゃったっていう怪我だったら、すごい人にも言いづらいっていうことでもないと思うんですけど、やっぱり心の部分っていうのはどうしてもこう外に知られたくないっていう、すごくこうそういう思いの方もいらっしゃるんで、どうしよう、相談したはいいけど労災申請ちょっとやめますっていうこともですね、実際やっぱりあってですね、申請思いとどまることっていうのもやっぱり私も経験しましたね。で、やっぱりその自分が窓口とかその相談を受けた時にどういうことを気をつけてたかっていうと、やっぱりどういう制度なのかっていうのを知ってもらうっていうことが一番大事だと思うんですよね。中には労災申請したからなんか処罰されるんじゃないかとか、なんかペナルティやるんじゃないかとか、自分も会社にいられなくなっちゃうんじゃないかとか、いろんな心配される方いるんですけど、そもそもそうじゃなくて、こういう目的でこういう制度があって、こういう保障があるんだよっていうことを、できるだけ今世丁寧にご説明、するっていうことをやっぱり心がけてましたね。で、話を聞いてて、これ労災申請に
した方がいいのかなって思う事案であってもですね、ご本人さんに最終的にはまあ決めてもらった方がいいのかなっていうのもあって、まあ、そういった判断を最後はご本人さんに委ねていたっていうことをまあ気をつけてましたね。でこれっていうのは本当に調査してみないと何とも言えない部分があるので、事実関係が、まあ、ご本人さんが言ってたことと会社が言ってたことが例えば違うとか、必ずしも本人さんが言ってた内容っていうものが労災申請をされて 100% 労災になるかどうかとも言い切れないのが非常に難しいところでもありますので、まあ、そういったところでご本人さんに委ねてたっていうのがありますね。で、これ労災にするかどうかってことなんですけど、まあこれ監督署が判断しますね。で、これ結構複雑困難事案って言って、労災申請の中でもこれ非常に監督署としても難しい調査事案なんですよね。なので、担当者割り振られるんですよね。あなたやってくださいと。わかりましたって調査するんですけど、まあもちろんその人が一部始終一人で管理し、一人の独断と偏見で結論を出すっていうことは、これも組織としてはできない話だし、これ非常に難しいので、もう所長副所長労災課長担当官全部もう巻き込んでですね、署内でですね、まあ、何度も何度もこれ検討して進めていく事案になるんですね。で、まあ、私がいた時の話でいくと、例えばそのさっきの対象の疾病、労災になるためにはこう対象のリストに上がってる病気に該当しないと労災にならないなんて話があったと思うんですけど、労働局に労災のこう委員の先生が、担当の先生がお医者さんでいるんですけど、その人の意見を聞いてですね、これってうつ病なんですかね、例えばあとはその最終的に労災になるかどうかっていうところも、これ労災でいいですかねみたいな、一応判断を仰ぐようなこともやってですね、最終的には労災にするかどうかっていうのを、まあ、最終的には監督署で判断はするんですけど、まあ、労働局とその辺はうまく連結して決めていくっていうことをですね、現場ではやってたりします。で、大体この専門医の先生、労働局の先生の意見を聞く場っていうのを、まあ、精神部会なんて言い方してるんですけど、この精神部会でまあ、これ業務外、まあ、要は労災じゃないよっていう話になるとですね、まあ、大体監督署も労災じゃないっていう判断を出したりするんですけど、以前ですね、私がもうこの精神障害のですね、まあ、自殺の事案なんですけど担当したことがあってですね、遺族のまあご両親だったと思うんですけど、申請いただいたんですね。で調査してて、でまあいろいろと認定の基準といろいろな人から話を聞いたりとか証拠を拾い集めてって、どう頑張ってもちょっとこれ労災の認定基準にいかないんじゃないかっていうことで話が、まあ、結論出かけたんですけど、まあ、これ実は当時の、まあ、僕の上司にあたる監督署長がですね、もうちょっと調査した方がいいんじゃないかっていうことで、もう追加調査掘り下げてやってですね、でこれは積み重なって結局メンタル的にかなりダメージ大きいんじゃないかっていうことでですね、労災になったっていうことがありましたね。で、この事案なんですけど、僕がですね、3月で異動になりまして、で、労災になるっていうところまでは確定したんですけど、まあ、これご遺族の方にとってみれば、労災になるつもりで請求されてることが大体多いですから、もうなるのは当たり前でしょっていうことで、給付基礎日額であるんですけど、要は労災の保険料ですよね、亡くなられてるんで遺族の方への保証をするっていうことに労災になるとなるんですけど、その保証の金額に、まあ、影響してくるわけですよね。要はいくらの金額で計算するんだということで、でこれちょっと難しかったのが、残業時間がですね、これ推定時しか出せなくってですね、必ずこの人この時間残業してましたっていうのが確か出せなかったんですよね。で、この給付基礎日額っていうのがこの残業時間とも関係してくるもんですから、その辺がちゃんとうまく反映しきれてなかったんじゃないかなっていうのもあって、結局ご遺族の方がまあ納得されなかったみたいで、不服審査でまあ再審査請求まで行ったような話を私が移動した後にはちょっとこう聞いてて、かなりこう複雑でこうまあ長期化した事案になったというちょっと印象を持ってますね。はい。で、ちょうどですね、これもいろいろなことが節目として重なった事案なんですけど、僕がこの調査をしている時に
あの霞が関の厚生労働本省の方で労災の認定基準がちょうど変わった時なんですよね。ちょうど変わって今まで の判断指針とかって言い方昔してて、労災の認定基準はもうちょっとこうざっくりしたようなあの指針で労災認定やってたんですよね。まあそれで時間かかってたっていうのもあるんですけど、もうちょっとこうスピーディーに簡略化して統一して労災の審査の精度を上げようっていうことで、認定基準っていうことでちょうど変わったタイミングで僕がこの労災の認定するしないっていうこの事案と重なってたもんですから、この認定基準できるまでの厚生労働省でいろんな先生がいろんな話をして、こんな話をしてこうなりましたっていう経過をもう何度も何度も読んでですね、この認定基準をまず理解するっていうことと並行してこの調査をやってたっていう、すごくなんか個人的にもですね、まあ、こう感慨深いようなあの思い出にはなってますね。本当だってすっごい重要なお仕事ですもんね。うん、大変ですね。こんなに細かくいろいろなってるって知らなかったです私。あとあの気になるのがですね、その精神障害が労災認定された場合に使用者側、会社側へ この民事の損害賠償請求についてなんですけれども、悟先生このあたりをちょっとお伺いしてもいいですか。ですね、まあ、精神障害で、まあ、労災認定された場合にあの、まあ、会社側、まあ、使用者側が必ず損害賠償請求、あの請求、あの損害賠償の責任を負うかというとそういうわけではないんですけども、なので過失っていうんですかね、あの安全配慮義務とかそういったものが何か必要になってくるんですけども、まあ、それで責任を負うといった場合にですね、まあ、労災の給付では損害額がカバーできないということが、まあ、よく出てくるので、そういった場合は会社はですね、別にあの労災が出てもあの損害賠償請求をされて、まあ、場合によっては裁判になるということもあったりしますね。まさきさんは今まで監督官をされてきて、今はこうしていろんな資格を取ってお仕事されてますけど、その中で僕のように労働者として働いている人に対して何か伝えたいこととか届けたい思いはありますか。なんか熱くありそうですけども。そうですね、はい、まあ、やっぱり健康で安全に働くってすごい大事じゃないですか。そこがないと働き続けようっていう気持ちにもなれないと思うんで、でもこれって会社がしてなきゃいけないことっていうのが、まあ法律にも書いてたりすると思うんですけど、じゃあ会社だけしてたからいいかっていうとこれ不十分だと思うんですよね。やっぱり社員の方も、まあ、知っておいた方がいいんじゃないかなっていうのはすごくやっぱりあります。で、例えばさっき火傷されちゃったと思うんですけど、あの火傷みたいな怪我をした時に、例えばどうすればじゃあ怪我火傷しなかったのかなみたいな、あ、まあちょっともちろんね気をつけるとかっていうのもあるんでしょうけど、会社とかお店こういうふうにちょっとなってたら怪我しなかったのかなとか火傷しなかったのかなっていうのを知っとくって、まあ、すごく大事だと思うんですね。で、まあ、そういったこうちょっとした気づきと習慣化でやっぱり事故とかって防げたりすると思いますし、それがやっぱりすごく大事なんですよね。で、これ特に安全とかって社員の方の協力がないと防ぐってこれ難しいんですよ。だから労災の事故って起きちゃったりする部分もあるんですよね。で、労働安全衛生法っていう法律があるんですけど、ここの法律にもですね同じこと書いてて、この法律って過去に起きた事故を二度と起こさないようにするためにこれ条文にしてるんですよ。だから条文読むと裏返して過去にこういう事故ありましたよっていうふうに読めるんですよね。で、この法律の中に書いてあるのが、もちろんこう会社の代表者の方はちゃんと守んなきゃいけないですよ、過去にこんなこと起きてますよって書いてあるんですけど、労働者の方もこれ守んなきゃいけないですよって法律に書いてあるんですよ。要はあの労使ですよね、あの会社の側の方とか労働者の方が一緒になってこれ協力してやっていかないと安全って守れないっていう法律にも書いてある。これ過去の歴史書が教えてくれているっていうのもあるので、やっぱりそういったところでいくと知っといた方がいいんじゃないかなっていうのはすごいありますね。で、じゃあどんなことしてたらいいのかっていうのが、これ厚生労働省がですね最近いろんなリーフレットを分かりやすく作ってくれてたりしますんで、リーフレットをですね見てもらえるとですね、あ、こんなこと書いてあるの、こんなことやってんだっていうのを分かりやすく書いてくれてますんで、活用してみていただけるといいんじゃないですかね。おお、そっか、僕もあの職場での病気や怪我は避けたいから動画見て勉強しようかな。でもいつ見る時間があるのかが分からないけど、リーフレットちょっと取り寄せてみますね。まさきさんもさとるさんも超難関資格で
立派なお仕事しててかっこいいな。そうなってくるとなんか純子さんちょっとしょぼいっすよね。真っ赤な豚よりマシです。真っ赤なサイですから。サトルさん、モラハラ慰謝料請求の準備お願いします。その前にオーナーに未払い残業代の請求をしてみましょう。そうですね。そっちですね。はい、では質問です。労基署からですね、連絡来たらどう対応すればいいのかって、まあ、たまに会社の方から無視してもいいんですかとか聞かれたりするんですけど、そのあたりはどうなんでしょう。これ割と聞かれるんじゃないかなって僕も思ってて、うん、確かに僕もその監督の仕事してた時にそういう会社さん確かいらっしゃった気がします。でそもそも、まあ、なんでっていう目的がわからないっていうすごい不信感抱かれるケースもやっぱりありました。でこれまあ法律の考え方でいくと、監督官って会社行く権限ありますよとか、必要な書類出してもらう権限ありますよとかって法律には書いてあるんですけど、拒否しちゃいけないみたいな書き方ってあんまりしてなくて、監督官の権限は特にアポとかしなくても会社に行って、じゃあ賃金台帳出してくださいって監督官が判断すれば会社に出してもらう権限を持ってますっていうものを持ってるんで、裏を返せば、まあ、会社は間接的に強制されてるっていうような考え方にはなるんですけど、ただこれ実際問題拒否されちゃうと無理やりっていうのはなかなか難しいので、その辺はいろいろとこう説明して理解してもらうっていうことをこう地道にやっていくんですけども、拒否していいですかって言われるとなかなか事実上拒否することっていうのは難しいのかなって思いますね。で、あとはまあ拒否することのデメリットの方が大きいっていうことも知っていただいた方がいいのかなって思いますね、うんうん、はい。そうするとそういうことがあった時に、臨検とかが入った時に是正勧告が出たりするじゃないですか、うんうん、でその是正勧告がもらった場合どう対応すればいいのか、そこもじゃあそこを無視したらじゃあどうなるのっていうのをちょっとお聞きしたいです。あ、これも実際ありますね。無視なのか忘れてるのか書類なくしたのか理由は分かんないんですけど、うん、その期限過ぎてもオンともスンとも言ってこない会社さんっていうのは実際あります。実際あります。で、これまあ行政指導なので、まあ、例えばその期限までに何もその連絡がないとか報告がなかったからって言ってこうオートマチックにまあ何かあるっていうわけじゃないんですよね。これはもう本当に監督官の判断で是正期限を決めて指導してるっていうことなので、まあ処分とはちょっと行政処分とはちょっとまた違いますんで、まあそれだけで何かあるっていうわけではないんですけど、ただ当然監督署としては放置するわけにはいかないので、まあ約束した期限までに何も回答がまあないっていうことで会社に行ったりとかお手紙出したりとか、その辺は粘り強く会社の担当者の方とこう話をして何らかのこう回答をしていただくっていうことは監督署は必ず やります。なのでこれが例えば全くこう回答する気もないというような、まあ、いわゆるこう悪質じゃないかっていうような判断を監督署がすれば、行政指導から今度司法捜査っていうことに、手段を切り替えて会社を良くするためにいろいろとこうお願いしているっていうスタンスじゃなくて、そういった問題を犯している人に対しての社会的制裁を課すっていうような観点で、いわゆるこう刑事訴訟法に基づく司法捜査っていう考え方に切り替わるっていうこともあり得ますので、まあ、その辺も含めて会社としては何らかのアクションはやっぱ起こすっていう必要はあるのかなって思いますね。なるほど。ですよね。無視するなってことですね。小瀬さん、監督官やられた中で最も印象に残る事件って何でしたか？でもいくつもあるんですけど、まあ、やっぱり司法捜査した時のやっぱりこう記憶というのは大きいですよね。でやっぱり死亡災害だったんで、やっぱ人が亡くなってしまって、で、まあ、災害調査から実況見分に切り替えて、で供述調書を取ったりとかっていうこともやったんですけど、まあ、製造業の会社だったんですけど、メッキ層にその、まあ、製品をこう漬け込むっていう作業、製品加工みたいなのをやってってたんですけど、そのメッキ層ってクロム酸って言ってすごくこう有害な化学物質が入ってて、
でそのクロム酸がこう混じってる溶液の中に、まあ、物を漬け込んで、まあ、自動車の部品だったと思うんですけど、そういったものをこう漬け込んで加工するっていうことを日々やってたんですけど、そのクロム酸が入った層の中に、まあ、転落してしまって、で、まあ、集中治療室入ってたんですけど亡くなってしまったっていう災害が起きたんですね。で、まあ、災害調査とか当然そのいろいろ調査をしてたんですけど、署内で何度も何度もこう話をして、その方がまあ亡くなってしまったっていうこともあって、でこれ本格的にまあ法律の違反もあるぞっていうことで、行政指導はちょっと違うんじゃないかということで、まあ、司法処分に切り替えたっていうのがありましたね。で、まあ、いろんな方からやっぱり話を聞いて、でこれ安全衛生の話ってまあ、一番事故が起きた直後の方が、まあ、人間ってすごくこう繊細に記憶もありますし、まあ、言ってしまえばあーっていう気持ちがすごく強いので、時間とのまあ勝負でもあるかなっていうのもあって、もう本当に1ヶ月ぐらいだったと思うんですけど、いろんな人から話聞いて2ヶ月弱で送検まで持ってったっていうのはありましたね。で当時の工場長さん、まあ、部長さんですかね、あの工場担当してた部長さんが、まあ、ちょっとこう責任は問われてしまったっていうことで、あの、まあ、何度も何度も話を聞いて、最後その方がこういわゆる、まあ、要は被疑者とかって言い方するんですけど、そういった形で送検を、まあ、僕が主任になって担当して送検したっていうのはありました。で、まあ、罰金刑ですかね、20万か30万で、法人と一緒に懲罰規定っていうのがあって、まあ、その被疑者の方、そのまあ、ちょっと一番責任があるんじゃないかっていう方と、法人と両方にダブルでですね、あの、まあ、罰金刑がまあ確定したっていうのは、うん、まあ、自分の中では一つ大きい自分の記憶に残ってる事件ですかね。なんかね、その話はちょっととってもこうね、頬が痛いお話、亡くなられちゃった話でしたけど、あの逆にこの労働基準監督官をやっていて良かったなって思った瞬間とかってどんなのがありますかね。もうやっぱりあれですよね、あの聞いていただいた分かるようにすごく明るい仕事ばかりじゃないので、一番ありがとうございましたって言ってもらえた時が救われた気持ちでしたね、まあ、いろんな方がやっぱりいらっしゃいますし、まあ、いろんな事件も扱いますし、いろんな相談も受ける中で、まあ、ありがとうございましたって言ってもらえることとか、おかげで助かりましたって言ってもらえたことっていうのは、まあ、なってよかったなって思う瞬間でしたね。なるほど、はい、ありがとうございました、はい、はい、ということで2回にわたりました教えて純子さんは以上となります。いかがだったでしょうか。どうですか、まさきさん。いやもう本当に楽しかったですね。ありがとうございました。なんかこういう会話形式でざっくばらんに話す雰囲気で話せるっていうのはすごく新鮮で良かったですね、うん、やっぱりこう一方的にセミナーとかで話す機会のが圧倒的にまあ多かったりとか、グループワークで一緒に輪に入って話すっていうのはあるんですけど、うん、だからこういうシチュエーションでなんていうんですかね、フランクに話すっていうのはまた新鮮な感じですごい楽しかったですね、うん、ありがとうございました。よかったですね。サトルさんどうですか、あの、まあ、今はもしあろうしですけど、監督官の方の話を聞いて。そうですね、普段まあ仕事の中であの労基署とまあ関わることもあるので、あ、こういうふうに中で動いてたんだなっていうのが分かって、もっと話を聞きたかったなっていう思いました、うんうんうん、そうっすよね、面白かったな、で生々しい話もあって。純子さんどうですか。いやもう私もと一緒です、もっと聞きたかったっていうの感じ、うん、あっという間でしたね。2回に分かれてなりますけど、ねえ、あっという間でしたね。一番やっぱり印象に残ってるのは、この労働災害っていうのは会社だけがね気をつけなきゃいけないことじゃないよっていうのは、やっぱりもっと全員がねちゃんと心に留めておかなきゃいけないなと思いましたね。なるほどなるほど、はい、では今日も安全にお仕事してください。はい、今日も一日頑張りましょう。さよなら。番組では労務に関するご質問をお待ちしております。お問い合わせは
番組ホームページで受け付けております。ホームページの URL は社労士ラジオ教えて純子さんで検索してみてください。そして純子さんがツイッターでもつぶやいております。ツイッターのアカウント名は @jjustep。 個別の相談はツイッターの DM からも受け付けております。 YouTube は教えて純子さんで検索すると過去のアーカイブラジオが聞けます。個別に相談したい方は YouTube にもお問い合わせ先が載っているので、いろんなところから検索してみてくださいね。社労士ラジオ教えて純子さん。この番組は一般社団法人ジャステップの提供でお送りしました。